ちらさ V 最強の日にアップで入るらしいじゃん当日。そうなんだ。マジらしいよ。なんか当日前日か前日の夜中かなんかにアップで入るらしくて、だからそのアップででどう変わるかみたいなとこありそう。えなんかアップで14日の夜中らしいよ。11だっけ、11か14かみたいな、なんか見た。11でも十分怖いけどね。うんまあでも漫画がナーフされるか、漫画が目消えるだけだから普通になるかどうかみたいな、うん、あと試練が戻る。まあまあまあ、そして新しい、俺らじゃ関係なく、そして新しいバグが増える、まあ、一番割り食ってんのあれだな、モスさんたちだなね。試練マジでかわいそう試練いけないのマジかわいそう。試練で、あれでしょ、やると他のパーティーにパクられるんですよ、老婆で。やらなくてもパクられる？やらなかったら1個で壊れるけど、やってたら確か全部取れる。あ、そっかそっか、開けちゃうからか。そう、開いてる判定だからつらただ餌になるだけやん、やったら。そう、でもさ、やらないとさ、本番のための練習想定だったら時間とか含めて試練やらなきゃいけないからね。本当にただの試練なのやばいよ確かに弾もらえるだけでしょ。いや弾もそうね、弾が集まってアーマーが若干進化する。かわいそうだな、代償が。しかもワンチャンプラウラー に殺される可能性すらあるって考えたら。そうよ、ソロでやれると思って行くと意外と死ぬよね。ってか私昔組んだチーム全員死んだな一応全員死ん私フワッチ秋には全員ワンダウンずつしたねフラウラーにあちゃんと死ね。待って待って待って、待ってフラウラー行ったあ、あ、悪くて企業の課長あれニャラカどうした？待って、これ待って、これ、ニャラカこれダウン戦これ。あ、あらー